さっき僕たち丸の内側から来たぜ。ところがこの黄色のところには八重洲南口と八重洲中央南口しか書いてないでしょ。丸の内行きたいでどうすんだと。そうなの。はい、皆さんこんにちは、山木屋です。こんにちは。今日はちょっと初めて外に出たんですけど、今ここはですね、うちの会社のオフィスが入ってるビルなんですけど、東京駅にすごい近いんですけども、東京駅ってさ、地方から来るとなんかものすごく分かりにくいじゃないですか。今日はその東京駅の迷子にならない歩き方っていうのをですね、ちょっとやろうと思ってます。でここからちょっと東京駅のまず最初に、東京駅といえばレンガの建物があるんで、そこに行ってですね、いろいろちょっと初めての人にも分かりやすく東京駅で迷わない方法というのをやりたいと思います。迷子の天才が一緒にいます。僕はずっと東京で育って乗り鉄というか電車も好きなので、東京駅結構詳しいし、普段ここがね、職場が東京駅近くなんで、いろいろ皆さんが知らないなんていうの、東京駅で迷子にならないやっぱコツがあるんで、それをちょっと話していきたいかなと思います。じゃあちょっとこれから人混みに出るのでマスクをしてですね、今度次は、レンガの建物の東京駅の丸の内側の方にちょっと移動したいと思います。はい、それでは今東京駅の丸の内駅舎って呼ばれてるレンガの有名な建物のやつやってまいりました。こんな感じですね。今日天気いいよね。こういう感じで、東京駅といえば、どっから来る人もこれ一回見てみようかってね、これは有名だと思うんですよね。でここに東京駅と。でなんで一番最初にここに来たかって分かる？有名だからね。これみんな知ってるし、で迷ったら、ここに来て、心を落ち着けて、それでゆっくりいろんなとこ目的地に行ければいいかなというんで、まず最初ここ来てきました。それで東京駅知らない人は何が困るかって、困る？まず東京駅降りて、方角が分からない。方角分かんないよね。方角分かんないので、まず東京駅の迷わない歩き方の第一はですね、まずどこに何があるかを大まかに知っておこうということなんですね。でこの東京駅の丸の内駅舎、レンガの駅舎のこれ反対見るじゃないですか。と反対見るとですね、こんな広くね、すごい綺麗だな今日ね、こういうふうな景色が広がっています。それでですね、右側このビル、それからこっちにもビルあります。これが大きいビル2つなんですけど、これが丸ビルと新丸ビル、ちょっとどっちがどっちか忘れちゃったんだけど、確かね、こっちが新丸ビルですね。でなんで丸ビルかっていうとですね、丸の内にあるビルだからっていうんで丸ビルなんです。丸くないんですよ。丸くないんですけど、下の方の階はちょっと面が取れてて丸くなってるから丸ビルかって、僕も最初は勘違いしたんだけど、小さな時は丸の内だからですね。でこの真ん中にずっと通ってるところが皇居、ね、向こうは皇居です。なのでこういう見え方してますね。なので外出て分かんなくなったらですね、まずこっち側が皇居があって丸ビル、これがランドマークですね。あともう一つランドマークなのはこっち、ちょっと逆光で見えないな、こっち行こうか。ちょっと逆光から外れたんですけど、目の前にあるこれさっきのね丸ビルね。で目の前にあるのはあれが東京中央郵便局、東京駅に一番近い郵便局で、日本の中心の郵便局をやってます。で見た感じちょっと拡大するとですね、こういうふうに大きな時計がビルのところについてて、この下側の外壁はですね昔の昔の郵便局の外壁をそのまま残した。上は全部新しくね、全部ガラス張りのビルになってます。この辺がランドマークなので、まず皆さん分かんなくなったらここ来てみましょうということですね。じゃあこっからこれが今丸の内側なんで、でも新幹線からここに来るのはどうやったらいい？いい質問ですね。新幹線ね、実は東京駅っていっぱいあるんだけど、何新幹線行きたいですか？私は前大阪方面に住んでたんで、大阪ね、大阪から東京に来て、改札出て、
ここに来たいと。ここに来たいと思っても、どこって。なるほど、来れないと。よし、わかりました。じゃあここから東海道新幹線に乗る方法やってみましょうか。ね。はい。はい、それじゃあこれから東京駅の新幹線、東海道新幹線って新大阪行く方にね、行きたいと思います。で、今日は我々大阪行かないので、ちょっと入場券を買って向こうまで行こうかなと。で、丸の内には3つ乗り場があって、改札があって、一番向こうにある北口ですね。それからそこに中央口、ちょっと今見えなくなってますけど、中央口、ちょうどこの駅舎のちょっと左下にあります。あと向こう側に、南口っていうのがあるので、ここから南口の改札で入場券を買って行きたいと思います。はい。これちょうどさっきちょっと紹介した東京中央郵便局の方に向かって歩いています。それでこのガラスのすりガラスの屋根がこっち来ると東京ステーションという東京ステーションホテル入り口ね、入り口です。スモールラグジュアリーホテルオブザワールド。さあ、じゃあ行ってみましょう。これ知ってる？これ知ってる？このアルファベット何を意味してるか。これはですね、路線の名称はアルファベットで書いてあるんでね。あと多分東京オリンピックの外国人が来るのを見越して、例えば一番有名なのは JY っていうのは、あれは山手線 JR の Y、 山手線の Y、 あと JC は中央線、 JK は、京浜東北線ね、JO はなんだっけな、忘れちゃったけど、まあなんかこんな感じになってると。あともう一つ、この緑、新幹線のマークが向こうに2つあるじゃない。あれが、緑が JR 東日本の新幹線、青が JR 東海の新幹線。東海だから大阪行くのは青い新幹線マーク。青なんだ。青。これ新幹線って全部青じゃん。大阪行く新幹線で全部青いでしょ。帯白い車体に青じゃね。ああ、そういうこと。そう、青なんですね。なんでこれ目印になるし、あと JR 東日本は緑が青じゃね。北海道行く、青森行くそのはやぶさとか緑っていうんで、これがテーマカラーなんで、これ大体見ておくとですね、色でも識別できるようになっているということです。はい、で今これ改札入るとですね、こういう感じでですね、丸の内駅舎の、右側の丸いドームのところの下にあります。で目の前に改札があるんだけど、ここに緑の窓口ありました。はい、ここでちょっと切符を買っていきたいと思います。ここで買うんだ。ここで買えます。で中入ってみましょうか。中入るとこんな感じ。こっちが新幹線。はい、これが今緑の窓口で買ってきた、東京駅のしかも新幹線のホームに入ることができる入場券。はい、普段大阪行くときはここで普通に新大阪まで行って買えば OK と。はい、で今回は我々見てくるだけなので、入場券でこれ入っているよと。でこれ入場券はですね、買ってから2時間しか使えないっていうルールがありまして、2時間以内に、今度反対側に出ようかなと思います。反対側っていうのは、八重洲。そうそう、八重洲側ね。今丸の内側にいるんで、反対側八重洲側っていう口があるんで、そっちに出ようかなと。はい、じゃあ行きましょう。
緑の窓口を出るとすぐこうやって改札があります。これが丸の内南内改札って書いてますね。はい、こんな感じのところですね。で、入場券を入れてで入ってすぐ面食らうのはもうこの案内の多さ。これみんな迷うよね。ちょっと圧倒されちゃう。圧倒されちゃうよね。ちょっと拡大するとこんななんですけど、これね面白いことにこれ近づくとこの段階でどこにも新幹線書いてないんですよ。ちょっと不安になるよね。絵がで描いてるけどでやっとここで見つけました。はい、ぼんやりと絵ですね。絵しかないと新幹線ね。でこれさっき言った緑は JR 東日本、青が JR 東海っていうのを知ってるとまあ安心、ちょっと安心ね。これねでこっちだというんで言ってみましょう。で実はこの下にこうなんか帯があるんだ。これ知ってる？これ知ってる？これ舞浜って何でしょう？ディズニーランド。ディズニーランド、そう。実は東京駅の中に京王線の東京駅ってのがあるんだけど、これがねここから歩くと多分20分ぐらいかかるの。めっちゃ遠い。20分かかるんで、みんな乗り換えを間違えちゃう人がもう続出するんで、昔はなかったんだけど、これ今もう道案内をしてくれて、そうそうそう、これあると楽だよね。これにあるって気づけばの話だ。あ、そうかそうか、気づかないかもしれないな。はい、でこんな感じで歩いていきます。それでちょっとここに来るとですね、 JR ってこうやってところどころにこの案内板をつけてくれてるのね。で今我々どこから来たかっていうと、ここから入ってきた。さっきここにいたの。こう来て、で今ここにいる。で目的地はどこかと分かる？これで新幹線、そう乗り換え口って新幹線、これねちょっと JR ちょっと不親切なんだけど、新幹線乗り換え口、ここにも新幹線中央乗り換え口って、これ普通の人が見たら分からないんだよね。ここにもある。ここにもあるよね。だけどさっき言ったルールあったじゃん、新幹線の色、あれを思い出して、はい、そうすると緑色は何だっけ？緑は東北。そう、東北行くやつね。東北とあと新潟、あとは長野、北陸、金沢行く新幹線はこれ、雪国だ、ね、雪国方向緑、なぜか雪国だけど緑、はい、で、新大阪博多行く方はこれです、はい、青って言ったよね、はい、これがね唯一の手がかりなの。この辺ちょっとね改善の余地ありだよなと思うんだよね。まあ知ってる人は悩まないんだけど、知らない人はね、悩むよね。はい、というんで今ここなんで、もうすぐ行ってですね、でここの改札からこの入場券で多分入れるはずなんで、ちょっと入ってみましょうね。で、そうだ、これもこれもこれも一緒っていうか、これとこれは一緒で、これとこれは一緒。これとこれは同じ新幹線の乗り場、ただまあ北側と南側の入り口で、こっちが東海道新幹線の北側と南側だから、どっち行っても大丈夫です。それからね、あとね、ちょっとこの向こう見ると、あそこにさ階段あるじゃない、はい、今ちょうどキャリーケース持った人が動いてるんだけど、実はこの階段がね、東京駅の中ってね小さな階段がいっぱいあるんだよね。でね、それねどこに書いてあるかというとね、これなんですよ。これがね知る人ぞ知るなんだけど、階段のマークなんだよ。で見るとここは階段、もうね階段しかないでしょ。でこれわかる？これエスカレーターなので、もし重い荷物を持ってたら、こっからこう行って、ここ通って、でこのエスカレーター通ってこっち行く。
エスカレーターこんなに広いのにここしかないの。そうなの。ただもう数段だからね。これはあれか、そうスロープ。スロープ、なんでここ行ってもいいかもね。でもいいけど、でもこんなに広いのにこんだけしかないの。ね、広いね。これはエレベーターだけど、ね、まあでもなんか見えないところにあるのね。ね。というんで、じゃあここのちょっとスロープ行ってみようか。ちょっと左ね。でこれだと少し左側にあるはずだね。ほら階段来たよ。多分キャリーケースの持って上がると、私もいつもそうしてた。ここね、ここでもうこっちからこっちまで、スロープはこちらって書いてあるんで、じゃあこっち行ってみようかと。でスロープだったね。ここも階段なので、重い荷物とか車椅子の人はさ乗れないから、じゃあこっち行こうかと。これは意外に知られてないね。もう目の前に立ちはだかる、もう数段だからしょうがないかって言いながらめっちゃ重たい、そうね、そう、実際にね、今キャリーケースの人ここ、さあでここ来ました。ここが例の緑色は、東北、山形、秋田、北海道、上越、北陸新幹線、ちょっと覗いてみましょうか。ね、これ緑は北に行く方、それで今我々が買ったのは東海道新幹線の、入場券なので、こっちの青い方、駅弁はそこ。駅弁屋、これ東京駅なんかね、駅弁屋もめちゃくちゃいっぱいあるんでね。駅弁屋には困らないのかな。駅弁屋には別にそんな困ることもない。駅弁屋は最悪その中でもね大丈夫だからいっぱいありますね。いっぱいある。さあそれでもうすぐ来ますね。もうすぐ到着。この辺まで来るとこの青い新幹線のがこね、いっぱい出てくるでしょ。もうここまで来りゃ迷わないよなとね、こういう感じです。さあ改札までやってきました。じゃあここで切符を入れて、はい無事でここまで来るとほらやっと新大阪見えてきました。博多広島新大阪行き。じゃあ何番線行ってみる？何番線行ってみる？新大阪15番？新大阪15番行ってみる？新大阪に行くのかね。これ今14番線から19番線が東海道新幹線で、これ覚えておいてもらうとんだけど、実は東京駅って1番線がさっきの丸の内駅舎の方に、皇居側が一番西側にあるので、19番線っていうのは実は一番この皇居側から反対側、レンガの建物から一番遠いとこが19なんで、そこ行ってみましょうか、ね。じゃあ19番線行きます。東京駅ってこう中に意外に段差があるんだよね。ここにも新幹線のホームの中あるとやっぱり荷物が持ってる人が多いからエスカレーターあるんで、まあちょっとは楽。
はい、これで今東京駅の19番線ホーム、19番なんだけど、これが東京駅の一番、東側、レンガから一番遠い方までやってまいりました。はい、今無事19番線まで来たらですね、ちょうど光号新大阪行きが発車するとこなんで、ちょっと今撮っています。東海道新幹線はですね、この新大阪に向かってる方が1号車になります。今子供たちが見てんで、運転手さんが警笛を鳴らしてくれたみたいに。それで今見えるかな、前の方、大阪の方を向いてるのが1号車で、一番後ろが16号車っていうのが新幹線の編成です。で、1号車から3号車4号車ぐらいまでが自由席になってるケースが多いので、例えば就活生で東京に来てるっていう子は、自由席で来るケースも結構あるかなと。っていうんで、ここからはですね、ちょっと就活生向けにちょっと話したい。さっきこれ見えてた東京中央郵便局の建物があれね、はい、あそこにで、実はあそこの上にですね、結構見晴らしスポットがあって、ここから見えてるあれだけど、人がねあそこの上から見てるんだよね。本当だ。今日ちょっと後であそこ行くと東京駅の全貌が結構見えるんで、それやるとなんか分かりやすいかなと。それで実はね、大阪から来て一番こうで東京駅降りて一番悩むのって、どこに行けばいいかとか、どこの出口階段降りればいいかみたいなね。新幹線のホームって長いんですよ。長いよね。こう見るとこんなだもんね。看板ない駅員さんも今目の前たまたまいるけど基本いない。誰に聞きゃいいんだ。そうだよね。ということで、どこに行きたいかっていうんだけど、この階段の降り口のところに、どんな案内が書いてあるかっていうのをちょっと実際に見てみましょうかと。新横浜、名古屋、京都、新大阪、新神戸、姫路、岡山にお参ります。今また今度18番線に新幹線が入ってきたところですね。これは業務用エレベーターなんで降りれません。これは普通の人は使わないので。結構ホームの先っぽは狭いね。なかなか狭いもん。さて、今ここが何号車だ ?2 号車。2号車、3号車の境ぐらい。で、目の前にちょっと見えてるかな。黄色い出口っていうのが出てきた。だから普通東京駅に来て、東京駅で降りて、出口に行きたいと思ったら、まず黄色を見るよね。で、黄色見たときはわからないってこと。黄色、今手前のやつは、八重洲口とか書いてるじゃないですか。でも、ここじゃない出口に降りたいときに、予測つかないんだよ。なるほど。逆に一番向こうの方、3つぐらいあると思うんだけど、一番向こうで降りたときに、八重洲口の方に降りてたいんだけどと思っても、どこの階段降りたら一番近いんだろうとか、なるほどね。降りたところによって全く違うところに出るんじゃないかっていう気持ちがあるから、そうね。知ってれば違うとこ出てもねリカバーできるけどね。途方に暮れる。途方に暮れるよね。でこの近くまで行かないと。この階段の黄色い看板わかんないから、これが書いてるかどうかわかんないのに、その前まで結構歩いたりしたことはね。で、これちょっと見てね、面白いなと思うんだけど、さっき僕たち丸の内側から来たじゃない？ところがこの黄色のところには八重洲南口と八重洲中央南口しか書いてないでしょ？そうなんね、丸の内行きたいのはどうすんだと思うよね。で、俺たちさっき入場券は丸の内で買ったから、丸の内でまた降りようかなと。
で、まあ、ここで知らない人は、もう分かんなくなるよね。どうやって丸の内行ったらいいの？じゃあ、ここじゃないぞということで、じゃあちょっと先行ってみようか。果たして向こう側に丸の内が出てくるのか。出てこなかったらどうするのこれね。駅員さんに聞く？駅員さんがいればね。丸の内南口から俺ら来たからさ、丸の内南口で行きたいんですけどって言って、どうなるか。大丈夫なんかと。意外と駅員さんいないでしょ。本当だ、いないね。品川、新横浜、名古屋、京都、新大阪、新すげえ、なんか遠くに。姫路、岡山に止まります。さあ、ここの階段見てみるか。さて、これね、不思議なのは、この出口ってさっき我々が丸の内側から通って上がってきたここなのに、なんと向こうから来れるのに、こっちから行けないぞと。これは謎。だからこう丸の新幹線乗って降りて東京のお友達にじゃあ丸の内南口で待ち合わせしようねって言われて分かったとか言っててもどこってね、そういう出口が書いてるのかなと降りた私は思っちゃう。思うよね。あ、ここじゃないんだと思って。ないよね。じゃあ向こうかな。じゃあちょっと向こう行ってみようか。でもこれ明らかにおかしいよね。向こうから来たのにね、来れたのに行けると書いてないってどういうこっちゃと。本当人は少ないよね今ね。今日はでも人が少ないからか駅員さんがどこにいるか分かりやすいね。人が多いと駅員さん見つけられなかったり誰かに捕まってたりとかするね。もうああもうね、そうだね。待ってらんないから。また同じ。さあ来ました。次のがまたね見えてきたんですけど、実はその大阪からね、大阪方面から就活で東京に来て、で丸の内側に行きたいっていう人はね結構いると思うんだよね。就活じゃなくてもね。でその人たちがこれを見るとちょっとねちょっとガーンとしますよね。丸の内って書いてないなって。で丸の内と逆の方が八重洲って聞いた人もいるでしょ。逆だなと。違うんだ。降りれねえぞと。じゃあもっと先かなみたいな。ねで実はねもうこの先ねないんですよ。あれ？まああるっちゃあるんだけど。一緒だよね。めっちゃないんですよ。まあもう向こうの奥にね一個あるっちゃあるんだけど、あそこ行っても実は答えを明かすと丸の内は行けない。そうだって同じことしか書いてないね。そうだね。ということでまあちょっと改善の余地はあるものの、じゃあ実際には行けるので、じゃあちょっと行ってみましょう。これさっきと違うやつだよね。これさっきと違うやつ。さっきと同じやつで行く？いや同じじゃない方がいい。同じじゃない方がいい。またエスカレーターで下に降ります。はい。で、また来ました。ここね。さっきと同じように、駅構内にも、まあ、階段があるんで、新幹線のホームの中に入ると、こうやって、エスカレーターがあるんで、まあ、重い荷物持ってても、まあ、安心。ね。さて、で、こっからなんですが、今、さっき通ってきたとこに来たんだけど、ここから出られるのかっていうのがちょっと
謎に、これ乗り換え口だ。ここは一方通行なんだね。ここで、ここね、私ここに最初降りて、途方に暮れたとこれ、今日ね、人が少ないから、まだいいんだけど、普段は、てかコロナ前はすっごい人なのね。すんごい人だから、なんかもう、わかんなくなるって。ね、出られませんって言われてね。出れないんかいって。で、まあ見るとこっちに、お乗り換え口ってあるんで。曲がんなきゃいけない。曲がるの？じゃあちょっとこっち行ってみましょう。ここは中央乗り換え出口っていう名前なんだね、そうだね。で、目の前には丸の内。さあ、通れるでしょうか。はい、通れました。さて、ここでですね、さっきと違うところに出てきたんですよ。で、丸の内中央口ってあるでしょ。右に行くと丸の内。で、左に行くと八重洲。ね。で、例えば待ち合わせするとこが丸の内だったら、あっち側行けばいいと。で、丸の内の反対側を東京駅は、八重洲口っていうの。で、さっきの皇居があった丸の内側、レンガの駅舎があったやつは、駅の西側が丸の内。で、東側が八重洲。で、これも初めての人は、ようわからないね。だって、じゃあ、八重洲側で待ち合わせって言われて、八重洲だと思ってここまでは来れても、あれ八重洲側、あれみたいな。行けない。行けないよね。また電車乗っちゃうじゃんってなるわけ。東京駅側、丸の内側は行けるけど、道がないってね。どうなってんのここって。これはね、出口なんですよ。これは出口。で、向こうは、まだ中なので、まあ、この東京駅って丸の内と八重洲って2つあるんだけど、覚え方としては、丸の内の丸は、二の丸、三の丸、本丸ってやつ。皇居ってもともと江戸城だから、その丸の中、お堀の中の内側っていう意味でが丸の内。他の丸、江戸城の本丸、二の丸、三の丸の内側。なので、皇居は。っていうことで。じゃあ、八重洲って何と。で、東京駅って実は、大昔はすぐそこまで海岸が来ててですね、八重洲っていうことはもう80になった巣だよね。要は川の、まあ、なんつうんだろう。河口。なんで、こっち海側なんですよ。なので、皇居側と海側っていうことです。方角ね。ね、方角。こっち丸の内の方行くしかないから。丸の内ね、まあ丸の内待ち合わせっていう前提なんで、じゃあちょっと丸の内行きましょうかと。さあ、今ちょっとこれ東京駅の、プラットフォームの番号の付け方なんですけど、今八重洲側から丸の内に歩いてますけど、今7番線で、次6番線、5番線っていう風に、数字が小さくなってってるんですけど、東京駅は数字が一番小さい方が皇居側の丸の内駅側ですね。丸の内口側。数字が大きい方が八重洲側。なので、構内で迷ったら、丸の内に行きたければ数字が小さい方に動けばいいと。八重洲に行きたいときは数字がでかい方に動けばいいと。こんな構図になっております。で、さて。建物が見えてきた。さあ、そうね。建物見えてた。これが東京駅の駅舎の、反対側したのかな。反対側。ね、こんな感じでね、駅の中。ね、建物見えてる。この向こう側がもう外なんだけど、さあ、丸の内中央口。これがね、東京駅ね、結構七不思議なんですけど。はい。
丸の内中央改札口はですね、今ちょっと人が少なくなったんで閉めてんだけど、丸の内中央口ってものすごくでかそうな感じする。これ改札ね、これしかない。3つしかないね。で、丸の内地下中央口っていうのはね、今日はもう長くなるんで地上編だけなんだけど、丸の内地下中央口というのがある。で、それはここよりでかいんだけど、まあそれはまたいつか別の日に。で、今度は中央口が閉まってるんで南口に行こうと。まあ、ちょいちょい南口はこんなんですよって、こっちですよって書いてます。ね、はとバス乗ったり、JP タワーと切手、JP は日本郵便ね。切手っていうのが東京中央郵便局が入っている建物。あとは三菱ですね。東京国際。さあ、じゃあ行きましょう。さっきも出てきた京葉線の道案内やつがここにもあります。こんな感じですね。ここを見るとですね、この東京都のまあだいぶ新しくなってですね、こんな感じで駅舎が綺麗になってるのが分かります。こっちもレンガ造り、ね、はい、さあ丸の内南口行きますよ。さあ戻ってきました、丸の内南口。はい、入場券なんでここで回収されます。はい、はい、ここが今映ってるのが最初に入場券買った緑の窓口ですね。で上見るとこんな感じ。うわ、はい、戻ってきました。お疲れさんでした。お疲れ様でした。なんか丸の内から東海道新幹線で新大阪行くにはどうするかと、結構長かったね。でまあ行くのはいいけど、まあ、帰りはその大阪から帰ってきた前提でやったけど、なんと丸の内に行けるっていう、階段には書いてないと、八重洲口にしか行けないってなってんだけど、実は来れますと。ね、なので初めて来た人は、まあ、戸惑うかもしれないけど、まあ、来れますね。要は新幹線のところには丸の内という言葉は出てきません。そうだね。どこで降りてもいい、どの降り口からこう階段降りてってもいいけど、降りて改札出たらもう分かんなくなるんだけど、丸の内っていう言葉を見つけて、丸の内南口か中央口か北口に出れば、東京ステーションホテルのあるレンガの建物に出てくる。そういうことね。はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。この後ちょっとだけですね、さっきの番外編で切手の、さっき東京駅のホームの先っぽから見えたところを行ってですね、ちょっと東京駅の全貌をちらっと見ていきたいと思います。はい、ということで今日は東京駅ツアーしてまいりました。それでさっき見てた切手じゃない、東京中央郵便局の入ってる建物切手って言うんですけど、それの上のテラスみたいなところ来ましたね。はい、風が強くて髪の毛爆発してます。ここから見るとですね、東京駅の構造大体わかるので、さっき一番最初に言った東京駅のレンガ造りの丸の内駅舎とかね、その辺をちょっと見ていきたいと思います。で、一番奥に見える丸いのがですね、あれが北側になります。東京駅って電車は北と南に走ってる。南と北。まあだから地図で行くと、北を上にすると上下に走ってる感じですね。で、ですので一番ここから見て、遠くにあるのが、あれが北側。
ちょうど下の入り口が丸の内、北口ということになります。それから一番最初に撮ったのが丸の内中央口。今回はちょっと、人が出が少ないということと外出自粛っていうので丸の内中央口は閉まってました。それからこの一番下ですね、この丸の下、これが、丸の内南口ということです。で、さっき見た新丸ビルがこちら、丸ビルがこちらということになります。こんな感じですね。で、向こう側が皇居。皇居も少し、皇居の森が見えますね。はい、こういうことです。で、東京駅の方ちょっと行ってみましょう。で、東京駅の方はですね、こういう、こっから見るのと、もうちょっと先から見たのがいいと思うんですけども、今ちょうど東海道線かな、東海道線が出ていったところです。今ちょうど東京駅の八重洲側の、正面のところにですね、ビルが建築中です。ちょうど高いクレーンがあって半分ぐらいまでもうガラスがはめ込まれた状態ですね。で、ここの高いビル、これが、リクルートの本社が入っているですね。それから向こう側、グラン東京って書いてあるんですけど、グラン東京。はい、このグラン東京っていうのの下側に大丸が入っています。それからその向こう側が、丸の内トラストタワー、うちの会社があるところですね。この上はですね、シャングリラホテルが高層群に入っています。はい。で、今ちょっと遠くから見えますけど、ちょうどこの切手のビルの端っこ側がですね、東京駅を一望するのにすごいいい場所です。で、これを見ると東京駅の構造大体わかると思うんで、私もここにやってきたということです。はい。今こっから見るとですね、ちょっと陰っちゃってて見えにくいんですけど、こういう風に東京駅の全貌見えます。もうちょっと先行ってみますね。お疲れ様でした。お疲れ様でした。一周回ってきましたけども、東京駅はですね、ルールがいくつかあるんですけど、覚えておいてもらいたいのは、今19番線ぐらいに入ってきたの。あれ新幹線の。19、数字が大きい方が海側。海は八重洲。ね。80の巣ってことですね。で今手前側、電車が出ていきましたけど、これが番号が小さい側で、これが丸の内側ということです。なんで、丸の内側に行きたければ数字の小さい方に向かって歩いていく。八重洲に行きたければ数字の大きい方に向かって歩いていくと、必ず着くようにできていますということでした。はい。疲れたね、歩いてね。結構歩きましたね。ここ行って、向こう帰ってきたってことですね。はい。ということでですね、今日は東京駅の丸の内の南口から行って、東海道新幹線まで行って、でまた戻ってきたというコースを紹介しました。なかなか東京駅は迷路になっているのでですね、初めての方だと難しいと思うので、またちょいちょい動画上げていきたいと思います。チャンネル登録よろしくお願いいたします。それじゃあまた次回お会いしましょう。さようなら。